はい、どうもこんにちは、はい、どうもこんにちは、こんばんは、ひなたです。明けましておめでとうございます。2017年、ハロー、こんばんちはって感じですよね。で、2016年、さようならって感じで。はい、とりあえず、新年明けましておめでとうございます。2016年最後の動画を見てもらったと思うんですけれども、一人で年を越しました。はい、掃除機をかけながら年を越しましたね。テレビつけないで掃除機をかけてたの。ふとね、携帯見るじゃん。あ、0時00分だって感じで、いつの間にか年を越したっていう感じです。このここ折れてるのすごい気になるよね。すごい気になる、ここ。まあいいや。はい、ということで今日は今年の目標をお話しできたらいいなって思います。今年の目標は、とりあえず自分が大学4年生というね大学4年生になるわけですよ。大学4年生になるということはですね、いろいろ卒業しなければいけないとか、卒論とか書かなきゃいけないとか、やることが結構たくさんあるんですけれども、あのね、私はすごくやらなきゃいけないことを後回しっていうので、自分が今楽しいことを先取りしてやっちゃうっていう性格があるので、やらなきゃいけないことはとりあえず早め早めに終わらせるっていうことを目標にやっていきたいと思います。はい。あと、そういうやることがたくさんいっぱいあると、私はね、寝ないでやるっていう性格なのね。だから、ちゃんと睡眠をとって、体調管理をしっかりして、効率的な時間の使い方ができたらいいなって思います。やりたいことがたくさんあるとさ、やらなきゃいけないことはさ、後回しにしちゃうから、そこを本当に直して、やらなきゃいけないことをやってから、そういう遊びとか、そのゲームとかさ、ハマってるんだけど、ゲームとかをやったらいいかなって思います。だからまあ、やらなきゃいけないことは、早くやるっていうことを今年は目標にしていきたいと思います。で、動画的なことは、まあ、ずっと言ってるんだけど、みんなと会える機会をたくさん増やしていきたいなって思ってるので、会えるっていうとやっぱりそのイベントとか、その U フェスとかになっちゃうと思うんだけど、そういうのじゃなくって、自分が主としてできるようななんかイベントを開けたらいいなって思ってます。まだそこまで成長できてないと思うんだけれども、やっぱり目標がないとさ、人って成長していけないと思うから、そういう大きな目標を立てて、この2017年は生きていけたらなって思います。2016年みんなに本当に支えられた年だったんですけども、今年も2017年もみんなにいろいろと支えてもらいたいなって思うので、私もみんなが元気になってもらえるような動画を出したいと思うし、そして私もみんなから元気をもらえたらなって思ってます。はい、今日はちょっと真面目なお話をしたんですけども、2017年、この1年よろしくお願いします。あともう一個、2017年は1年間かけてちょっと顎のラインをシュッとさせるようにしていきたいと思います。本当にでも最近はね、また食事制限をして運動とかもしてるから、ちょっとまだマシになったかなって思うんだけど、まだダメなんですよね。はい、わかりました。ちょっとダイエットも頑張りたい年にしたいと思います。それではまた今年も1年よろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。